目黒ハスは7148万回、深沢達也も初回400万回再生スノーマンは回るからドラマ界で語られる TVer ビジネスの闇。ピンズバニュース、芸能、目黒ハスは7148万回、深沢達也も初回400万回再生スノーマンは回るからドラマ界で語られる TVer ビジネスの闇。目黒ハスは7148万回、深沢達也も初回400万回再生スノーマンは回るからドラマ界で語られる TVer ビジネスの闇。ピンズバニュース編集部。2024年11月23日。テレビ&ラジオ、テレビドラマ、ジャニーズ、目黒蓮深沢達也スノーマンピンズバニュース。目黒蓮、深沢達也、スノーマン、C、ピンズバニュース。リアルタイムでドラマを視聴する人が減っている昨今、無料見逃し配信サービスの TVer で作品を楽しむ人が増えた。テレビ局サイドは、同サービスのお気に入り登録者数や再生数で作品を PR することも多いが、現在放送中の10月クールのドラマでは、スノーマン、深沢達也、32が重要なポジションで出演している、松本若菜、40、主演の連続ドラマ、私の宝物、フジテレビ系、木曜夜10時が、深沢効果で人気を博している。私の宝物は、夫以外の男性との子供を、夫との子と偽って産んで育てる、たくらんを題材にしたドラマ。深沢は主人公、神崎美宇、松本の幼馴染であり、彼女が既婚者と知りながら一夜の過ちを犯し、妊娠させてしまった青年、冬月亮を演じている。ドラマ、私の宝物は、10月31日に第1話の TVer での再生数が400万回を突破。お気に入り登録者数も、現在放送中の10月期ドラマでは1位の 113.5 万人、11月23日10時時点。2位は松下洸平、37の放課後カルテで登録者数 95.3 万のため、私の宝物は現時点では唯一の登録者数百万人超え焼きドラマでもある。その一方で、リアルタイムの視聴率は決して高くはない。現在のテレビ界では13から49歳の個人視聴率であるコア視聴率を重視しているとされるが、私の宝物のコア視聴率は11月14日放送の第5話が 1.4% 関東地区、ビデオリサーチ調べ。同時間帯に放送されている人気バラエティ番組、ダウンタウン DX、日本テレビ系のコア 3.5% と比べると倍以上の開きがある。また、私の宝物よりも視聴率の高いドラマはいくつもある。また、作品の評価も、冬月役のスノーマンの人が優しそうでいい人ではあるんだけど、久々に会ってお互いに思いが再燃したとしても、すぐに体の関係になるようなタイプには全然見えない。個人的には夫のモラハラも悪かったから仕方ないって意見はかけるなんだけど、不倫を正当化してるだけでそれとこれは別だろ。など、厳しい意見も出ている。TVer の再生数はものすごいが、リアルタイムに見ている人はそう多くない。こうしたどこか、違和感も感じようなこの状況にドラマ制作会社関係者は、実は TVer の再生数は作品に対するリアルな評価とは言えないところがあるんですよね、と言い、こう続ける。TVer は一人の視聴者が複数回見てもそれがカウントされていくシステムになっていると言います。そこには上限があるとされますが、好きなアイドルグループやタレントがいるファンは、推し活の一環として一人で何回も TVer で彼らが出ている作品を回すことがあるんですよね。その結果、再生数が跳ね上がり、〇〇万再生突破。という感じで放送局側が宣伝を打てるんです。そして、スノーマンは多数のファンを持つ大人気グループのため、よりそういった推し活再生が顕著だと言われています。それもあって今、スノーマンのメンバーに多くのテレビ番組出演のオファーが届いているそうですよ。直前の7月期ドラマの数字からも、スノーマンドラマの異次元の人気がわかります。全道。ピンズバニュース、芸能。
目黒ハスは7148万回、深沢達也も初回400万回再生スノーマンは回るからドラマ界で語られる TVer ビジネスの闇。2ページ目、目黒ハスは7148万回、深沢達也も初回400万回再生スノーマンは回るからドラマ界で語られる TVer ビジネスの闇。ピンズバニュース編集部、ピンズバニュース編集部、2024年11月23日。テレビ&ラジオ、テレビドラマ、ジャニーズ、3分の2ページ、1ページ目から読む。スノドラマは、TVer が回る。TVer が公表している2024年7から9月の全配信番組を対象とした番組再帰数ランキングでは、スノーマン、目黒蓮、27、主演の海の始まり、フジテレビ系が再生数7148万。2位は松本まりか、40、主演の夫の家庭を壊すまでテレビ東京系だが再生数3258万と海の始まりの再生数が圧倒的なことがわかる。また7月期ではテレビ朝日系推しドラサタデー枠土曜午後11時にて渡辺翔太32主演のラブコメ青島くんは意地悪が放送されたが、初回見逃し配信の再生数は推しドラ枠歴代最高記録を更新。前述の番組再帰数ランキングでも、最終的には2284万で6位に輝いている。TVer での再生数がすごいことになれば、放送局側はそれを告知材料として宣伝が打てる。それにより、ドラマのリアルタイムの視聴率が上がる可能性があります。また、TVer での再生数を武器に、スポンサーサイドに CM 出稿の交渉もできたりもする。もちろん、再生数に応じた TVer での収入もある。ですので、TVer での再生数が大きくなることは、多くの面での良い影響があるんです。しかし、アイドルグループ、タレントの熱心なファンが何回も視聴しているというのなら、その再生数は作品の純粋な評価とは言えなくなってきますよね。多くの人が見て、その大きな再生数が出来上がっているわけではないですから。要は、TVer がファンビジネス化してきているということです。ただ、TVer はそういった組織票のようなことを避けるために、一人の視聴が一定数を超えると、カウントがゼロになるシステムだとも言われています。しかし、聞こえてきているその上限数はなかなか大きな数字であるということ。ですので、多くの熱心なファンを持つグループ、タレントのコンテンツは、よく回る、再生数が大きくなるということなんです。一部ユーザーは、その上限数を把握しているとも噂されていますね。そして、こうした状況をテレビ局サイド、広告代理店サイドも把握しており、半ば確信犯的に TVer でのビジネスを進めているとも囁かれています。ファンが、推し活をすることは決して悪くないこと。ただ、面白い作品よりも、ファンを多く抱えているタレントが出ている作品の方が再生数が多くなり、それでその作品が、良い番組、そうでない作品が、良くない番組、となってしまうのはフェアではないですよね。問題は、その見すぎるとカウントがゼロになってしまう上限数が大きすぎることだと言われています。今後、業界内でも議論され、メスが入っていくところなのではないでしょうか。前出の制作会社関係者。深澤が出演する、私の宝物をめぐっては X に。リアタイはもちろん、TVer もたくさん回すからね。今日も今日とて TVer を回す。1話の復活のラブシーンを美しいと無邪気に TVer100 回くらい回してた。といった、TVer を回す。と宣言をする深澤ファンの声も多く寄せられている。ただ、深澤やスノーマンのファンが悪いわけではない。彼らを応援する熱心なファンが圧倒的多いため、大きなパワーを持っているということだ。TVer は2015年10月に始まったサービスで、まだその歴史は浅い。収益構造などを含めて、今後、様々見直されていくのだろう。ドラマ、私の宝物にて、深澤達也は主人公、神崎美宇、松本若菜の幼馴染であり、彼女が既婚者と知りながら一夜の過ちを犯し、妊娠させてしまった青年、
冬月亮を演じている。第5話では、常松ゆり、26、演じるシングルマザーでミュウの親友、小森誠がミュウの不貞行為を、母親の勘で察し、激怒。ミュウが産んだ、冬月の娘、であるしおりを前にする冬月に、すべて知ってるぞ、と言わんばかりに圧をかけるシーンが放送され冬月くん。表情がもうこわばりすぎる。この展開怖いって、と注目を集めた。